彼女は車を止めて声をかけた。家まで送っていくわよ、さあ乗って。僕はそっけなく言った、遠慮しとくよ、ちょっと用事があるんだ、先に行ってて。なんだか歩いていたいんだ、おせんちに。いつかは幸運にぶつかるだろうってね。すれ違う人の群れ、誰も僕なんて見てやしない。部屋に帰ってすぐに猫とじゃれ合う。まったくこの子たちは無邪気なもんさ。着替えもせずにベッドに潜り込み、歩き疲れて眠っちゃった。ぐっすりと心地よい夢を見た。子供の頃の夢だった。目覚めた時に彼女がいたよ、料理を作ってくれてた。ささやかな幸運が確かにここにあるんだ。幸せを求めることは当たり前だけど、そこにある幸いを忘れないで。不幸なんか数えるのはもう意味ないね。